はい、こんにちは、サルウィンです。シャドウバースの実況をしていきたいと思います。はい、こちらババーン。おならこちゃんとてしまわれたシャドウバースってことで、いつものやつです。13周目です。ドラゴネス、純正ドラゴネス、さっき勝ててたやろ。ひどい。進化圏は大事だよ。しっかりしっかり。ほんとぬるいな。今びっくりするぐらいぬるいんだけど、どうしよう。なんだろうな。いや、ちゃんと睡眠取らないとダメだよ。つうか睡眠は取ってるんだけど、椅子で寝落ちとかしちゃダメよ。やっぱちゃんと横になって寝ないと体が休まらない、脳が休まらない。ダメよ。絶対ダメ。絶対ほんとね、ちゃんと寝よう。というわけでね、もうちょっと取ったら、仕事前に仮眠ちゃんと取って、横になって仮眠ってか寝る。神竜、永遠を生き、神域にまで乗り降り詰めた神秘の竜、その頭に秘めた知恵は神をもしのぐという。まあ、神と同列とは言わんが、おー、家族を守るために。どうだろうな、この相性。ママ、ルナを守ってね。あんまり打ちたくない。あんまりいらない。おかえり。おい、ほら、何してん。こういうことあるって。私三積みやけど、あるかねえ、そんなことが。ねえ、よろしくな。ドイヒーのデンジャーだぜ。まったく。はあ、よろしくな。はい、よろしくちゃんにゃ。さてさて、何が引けるかな。いちかちゃん、なかなかグッド。さて、やっつけちゃおうかな。でもヒスト打つと捨てる可能性がある。さあどうするって感じだよね。さあ応援してくれ。満足満足。あれ、ヒスト打つ価値ねえだろ。あーあー、プリス出しちゃうか。弱いけど。この限る力を受けるがいい。弱いけどね。悲しいぐらいに弱いけどね。でもあいつ超えらんねえな。エチカちゃんクソ弱いな。3-4だもんね、エチカちゃん。あいつ超えらんねえんだけど。これワンチャンっていうか、ほんとフィスト打つ価値あったんか。いやー、だから確かに、3分の、ね、3分の1やったから、負けるだと。やる価値はあったか。人使いが荒いんだから。これで決める。でもアイラちゃんとかの分上手いんだけどな。死んでもいいから。少しは楽しんでもいいのよね。遊んであげる。超えられない壁。まあいいよいいよ。どんどん PP ブーストしてやることやっていくだけだ。それだけ。楽しませてもらったわ。アイラちゃんか。エチカちゃん捨てるなよ、ここ。オッケー。まったく、人使いが荒いんだから。覚悟はいいか。少しは楽しんでもいいのよね。まあブーストは偉い。さあこっからだね。この目を。ああ、こいつか、知ってる。この戦場を地獄と変えよう。楽しませてもらったわ。どうしよっか、あいつ強えな。あいつ強えな。気流兵でいっか。私たちの炎で導いてあげる。終わりだ。あー、いや、進化いらなかったかな。まあでも潰しとくか。真っ赤に燃えなさい。あ、相打ちなんだよ。でも倒しとかないとあれか。倒しとかないとホルテが活躍できないからな。まあしょうがねえっちゃしょうがねえ。あー、うぜえ。うぜえ。ホルテ弱え。ホルテ弱すぎて笑う。ホルテ弱すぎて笑う。私たちは爽快の守り。マジ笑うわ。まあ、これで相手が女帝なければいいけどね。止まるから向こうも。いや、掘るって弱すぎやろこれみたいなね。でこれなんで、このほんとこの噛み合わない感じね。もうほんとに、ま、なんかえぐい、いろいろと。この目を。あーあー、めんどくせえ。
火剣は使いたくないな。まあ一体はどうする、そうか、いや惚れて弱すぎて笑うわ、本当に弱い、笑う笑う。竜呼びか、まだいいね。だけ出しとく。我が暗黒の翼、落としてみよう。いやもうきついよ、カツカツだよ、笑っちゃうよ、無理だよ無理だよ、やべえよ。大体ここから勝つんじゃーい、教えてくれ、勝ち方を教えてください、お願いします。あ、マジか、死んでくれた、ありがてー。でもなんか出てくんだろ、やべえのが、やばいのが出てくんでしょ、やめてください。何でもしませんけど。出たー出たー、わらわの名のもとに。これがネフィテス。いざ、尋常。いざ、あ、すげえ。我の復活を望む。我の復活を望んだから。すげえ。我は何度落胆させないでくれよ。結構あれよ、考えたらもう死んでるんだ、これだと、この状況だと。我が暗黒の翼、落としてみよう。これでギリだ。落胆させないでくれよ。続きは冥府。なるほど、モルティカイ強いね、こう考えると生き残るんだ、場に残るんだもんね、面白いね、ネフティス。名手の戦士を甘く見るなよ。でも全然女の子のカードないんだよね。ニコ、頑張ります。これは積んでるね、バリ積んでるね、超えらんねえもん。落胆させないでくれよ。これ回復するんだっけ、ねえ、さばきよ。あ、なんもねえんだか、あれ。ごめんな、ヤニコちゃん。いやー、無理。なかなかやるな。やりようがなかったなー、ってか序盤から弱すぎやしな。いやー、ネフィティス面白いね、いいな。でも本当に女の子のラストワードいいかもねんだよな。うん、まあうん、そうだね。あ、なるほど、はい、バイバイでした。きっつい。